皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作よくチャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今回はですね、以前、お送りした、プライズ品のアクションカメラのレビューの第2弾になりますけれども、で、今回、プレミアムで撮ったアクションカメラがこちらです。はい、フル HD 1080p トイプロカメラというものになるんですけれども、以前撮ったカメラが、まあ、この現代にあって、静止画も動画も VGA しか撮れないというような本当にゴミみたいなカメラだったんですけれども、こちらはですね、初めからフル HD 1080p ということをね歌ってますんで、果たしてそのスペックがどうなのかっていうのをね、まだちょっと検証してみたいと思うんですけれども、まずはですね、これ箱開けてみましょうか。まずは説明書ですね。で、まあ、プライズ品のアクションカメラに関わらず、まあ、中華アクションカメラに入れることですけど、まあ、とにかく付属品がごちゃごちゃあると。ただまあ、格安アクションカムほどは付属品は多くないですね。まあ、プライズ品ってこともあるんでしょうけども、でカメラ本体ですね、はい、こちらに誇らしげに HD1080p と入ってますけども、まあ、基本アクションカムはこうやって防水のハウジングに入っていることが多いんですけど、本体出しますね。はい、こちら。はい、で、まあ、初めて見たときは、前、レビューしたやつですね、アクションカム、こちらにあるんですけれども、これ、どう見ても同じものだろうっていう感じがしたんですよね。この入れ物ケースですね、全く同じで、どこをどう見てもデザインが同じで、このフロントフェイスの色と、まあ、文字のデザインだけ違うという感じなんですけど、でカラーバリエーションは、まあ、これが一応グレーってなってますけど、まあ、一応シルバーですよね、これにちょっとね、シルバーっぽいやつと、他にカラーバリエーションとしては、ブラックと、まあ、ホワイトがありますということで、まあ、今回撮ったやつは、まあ、たまたまシルバーだったわけですけれども、で、まあ、このフロントフェースなんですけど、なんというかちょっとベタベタだよね、ここに例えて言うなら、なんでしょう、油でギトギトになったキッチンの壁みたいな、ああいう感じのこうベトベトした感じですね。はい、だからちょっとホコリがついちゃったらもうすぐ切ったらくなるような感じかなと思いますね、これね。はい、ではじゃあ電源入れてみましょうかね。この正面のこのボタンが電源ボタンなんで、これを長押ししますと、はい、こんな感じでスタート画面が出て、ちょっと今はジングルの音が鳴ったりしたんですけど、画像こそ違いますけど、スタートのジングルの、音楽はですね、これと全く同じですね。はい、で、ちょっと見づらいかもしれないんですけど、ここにですね、クオリティの表示が出てますけど、1080ってやつですね、1080p ということなんで、1080と出てますけれども、これをですね、ちょっとメニューを見てみましょうか。このシャッターボタン、まあ、OK と出てますけど、これが一応メニューボタンと兼ねてるんで、これを長押ししますと、はい、こんな感じで、メニューが出てきます。はい、でこうやって、まず解像度1080p ってなってますけどね、日付表示、
これはあの動画とか写真の中に日付とか時間の表示を入れるかどうかっていうことですね。それから動体検知、まあこれはなんか山の中に仕掛けておいて、なんか動物が寄ってきた時だけこうカメラが感知して撮影が始まるっていうようなやつのオンオフ。それから撮影時間、まあ、これは時間で区切って、撮影するかどうかっていうやつの、まあ、オンオフ、多分5分とか3分とか1分とかの区切りになると思うんですけど、それのオンオフですね。で音声を録音するかどうかのオンオフ、これはオンになってないとまあ意味がないと思うんですけど、はい。で一番気になるここですね、はい、この解像度が 1080p ってなってますけど、このカメラはそれ以外にどんな解像度で撮れるのかというと、はい、720p、 それから VGA と VGA と出てますね、はい。でこのカメラの説明書の方にある製品スペックを見ますと、はい、この撮影解像度ってそうですね、はい、ここに VGA なんて書いてないんですよね、フル HD か HD かっていうところなんですけど、こちらのカメラ本体の切り替えで見ると、ね、このように一番下に VGA と出てますね。なんかすごい嫌な予感がするけど、じゃあこのカメラのですね、撮影の能力、まあどんな感じに映るのかっていうね、早速テストをしてみたいと思います。じゃあこのカメラのフル HD の映像の方をどうぞと。フル HD じゃないかな、まあ、なんかちょっと小さい気がするけれども、というわけで、まあ、下手な猿芝居をご覧いただきましたけれども、撮影してみるとですね、明らかにこれフル HD じゃないっていうのをね、もう見た瞬間に分かると思うんですけれども、この画像サイズですね、やっぱり VGA です。VGA で、 で他に切り替えが 720p っていうのもありましたけど、そっちで撮ってもやっぱり VGA ですね、はい。なので、このメニューにある切り替えっていうのはただの見かけ倒しということで、どれを選んでも撮影クオリティは VGA になりますね、はい。でまあ撮影場所を変えて、3つくらい、撮影データを撮ったんですけれども、いざ持って帰ってきて、パソコンでプレビューしようと思ったらば、こうコピーした時に、まあ、大抵はその撮影が始まった時のサムネでこう映像がこうアイコンとして見えるんですけど、アイコンがその、その動画形式のデフォルトのアイコンしか見えなくて、その映像が見えないと、これおかしいぞと思ってこう動画プレイヤーにポンとこう放り込んだり読み込ませたりしても、なんか真っ黒な動画が延々流れるだけで、音も映像も入ってないと、ただ単にその重たい、まあデータになってるだけだっていうところで、まあ前回のこっちのカメラですね、あのテストの段階でちょっとカメラ自体をちょっと壊しちゃったんで、もう撮影のテスト自体やってないんですけれども、まあ要はね、まあ、最初に思った通りですけど、こっちもこっちも中身は本当に全く同じもの、側はちょっと変えて、まあ、ここに、まあ、1080p なんて入れてみましたけど、そんなものは嘘っぱちで、VGA でしか撮れませんよというようなカメラだっていうことですよね、これね、はい。ちなみに
ちなみにですけど、ちゃんとフル HD 撮れてればこういう映像なんだっていう、まあ、サンプルとして、まあ、一応お見せしますけど、こちらですね。まあ、この映像ちょっと撮影の条件も場所も違うんで、まあ一概に比較はできませんけど、見て分かる通りもう画角の広さがね、もう全然違いますよね、はい、もうこっちのカメラは本当にもう、本当にこの辺しか映ってませんから、非常に画角が狭いです、はい、でまあ大抵こんな安物の非常に質の悪いイメージセンサー使っているようなアクションカメラだと、昼間撮っちゃうとね、なんかもう真っ白に飛んじゃって、何にも映ってないっていう映像を上げてる、まあ、他のレビューされてる方いたんですけれども、まあ、それよりは、まあ、このカメラは、まあ、まともな色が出てるんですけど、まあ、いかんせん VGA なんでも、いかにもちょっとね、現代のカメラのスペックとはまあ比較にならないくらい低スペックだというものになっちゃいましたね、はい。まあ、なのでですね、まあ、これを、まあ、ゲーセンで仮に見かけたとしても、100円いっぱい積み込んで撮るような価値は、はっきり言ってありませんね。でしかも撮った動画がまともにこうプレビューさえできないということであれば、もうカメラの機能をなしてないと言わざるを得ませんから、まあこっちがゴミだとしたら、もうこっちもゴミかというようなカメラになっちゃいますね、はい。というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンもチャンネル登録もお待ちしております。関連動画再生リストからよろしければ他の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。